本日は岐阜長良川の会、こうして開幕を迎えることができましたけれども、多くの皆様に、お越しをいただきまして心から感謝を申し上げます。これまでも、コロナ禍を乗り越え、豪雨を乗り越え、強風を乗り越え、いろんなこの厳しい環境の中で、この長良川の会をいかに、持続可能な形にしていくかということで、鵜匠の皆さん、船頭の皆さん、また旅館街はじめ観光関係の皆さん、市役所の職員もそうですし、本当に多くの関係者の皆さんにこれまでも支えていただきました。今シーズンも皆さんのお力をいただいて、無事に10月15日まで鵜飼じまいを迎えることができるように、私も精一杯おもてなしをさせていただきたいというふうに思います。今年はさまざまな変化がございまして、例えば JR 岐阜駅のところには、杉山雅彦鵜匠代表をはじめ鵜匠の皆様の素敵な、フラッグがかかっております。これ民間の皆さんのお力添えのおかげで、こういった新しい PR がスタートしたり、船頭の皆さんにも光を当てようということで、船頭の皆さんのカードができて、これもう一つの、楽しみということで、民間の皆さんのアイデアをいただきました。さらに、この後夜になりますとプロムナードで長良川の夜市というものを、毎週土曜日に、これも民間の皆さんのお力で開催をしていただきます。まさに、大力区でみんなでこの長良川の会を盛り立てていただき、これからも守っていただければ大変ありがたいと思います。今期も皆さんに大変お世話になりますが、お力添えを心からお願い申し上げまして、お礼の挨拶に返させていただきたいと思います。本日はどうもありがとうございました。はい、どうもありがとうございました。それではですね、皆さんのところで、プラスこれで何回も何回も繰り返し、しかし魚もですね、先ほどからボーダーで落ちたとは言いません。今の時期ですと大丈夫さまだと、小さな魚をお腹の中交流経路の中で作りますから、お腹を膨らませながら帰りに維持しながら作業ができるにしてあるのも大変重要です。これを、簡単に言われたわけですので、大変我々の細かい技術体制ですから、この体調をしっかり見計らって、その上でしっかりと仕事が行われていくわけです。そして実際、今日の上も終わりますね。縄のことにやって、川で大きな魚をやって、新種が終わっていくわけです。ちょっと我慢してくれますよね。このところからは、大変な形です。川間のところでこれから漁に使っていただく、こういった漁がこれから117日間長きわたって続いてまいりますから、体調もですね、日によって変わってまいります。また土壌も変わってまいりますから、そういったところも全ていろいろ話しながら、試行錯誤を繰り返しながら一年続けるというのが終わることになるわけです。ですから、何よりも大事な漁は自然の人たちの体調が大変気がかりだと思っていますね。実際に、ちょうど皆さんに、見てもらうんですが、料理の方で漁をしながら、下ってまいります。大体今日です8時ぐらいになりますね。この辺りに戻ってまいりますが、何とか皆さんの期待に応えるように、たくさんの魚を取って頑張っていきたいと思っています。今年もですね、まだまだ今日は地域でございますが、機会がございますが、何度でも繰り返し皆さんに来てもらえればと思っています。どうか今年1年またよろしくお願いいたします。どうもありがとうございました。お願いします。今日はお願いします。お詫びしにつきましては、反対しないです。
お食事や看板でどうぞごゆっくりお過ごしくださいませ。続きまして、ご乗船なされました際の注意事項。